はい、最近記者会見とかでこういうのをしてる知事さんとか見かけますけれど、このタイプのマスクも感染対策にはなりません。大きな唾を飛ばさないっていうことにはなりますけど、もう息をしてわかると思うんですけど、ここの上ってノーズフィッターのワイヤーがついてないので、ここ密閉できないんですね。こんなに浮いてあってます。この状態だとこうやって特に喋った時、上のラインがずれますよね。顎のところがぴったりになるタイプのマスクなので、こうやって喋ると上のラインがどうしても上下しちゃうんですね。口が開くと、ここのとこプリーツと違って伸びませんから、このタイプはこうやると上が動いちゃいます。ここが動いた時点でアウトなんですけれど、特にこれの場合、ここがしっかりこう下のラインこういう風についてるんじゃなくて、下からこう覆うようについてるので、喋るとどうしてもマスクが下がります。ここの部分が下がれば下がるほどここの隙間大きくなりますし、まあ、大きくあろうが小さかろうが空いてる時点でダメなんですけれど、このタイプのマスクは密閉できないので感染対策になりません。自分も感染しちゃうし、知らない間に他の人たちを感染させてしまう。ここにノーズワイヤーがついていない、もしくはスポンジとかでここが埋まっていない、こういうタイプの立体タイプのマスクは感染対策にはならないのでやめましょう。具体的に密閉ラインをこう書いてみると、このマジックで塗ってである部分、ここが密閉を出しているラインになります。ここのラインから外れ、まあ、この上の部分でもくっついてますけど、ここの部分っていうのは密閉してないで浮いちゃってるんですね。マスクと皮膚の間に隙間があります。この時点でもう感染対策のマスクにはなっていませんので、こういうワイヤーのついてないこういう立体ご立体型のマスクというのは感染対策には向きませんというよりはなりませんので、気をつけてください。密閉していない不織布マスクは布マスクやウレタンマスクと同じで、ウイルス感染対策にはなりません。ウイルス感染対策をしていない人が多ければ感染は何度でも広がります。みんながウイルス感染対策になるマスクをすればパンデミックは1ヶ月で収束すると言われています。1ヶ月正しくマスクをする、こんな簡単で初歩的なことで新型コロナウイルスの猛威から社会を取り戻せたのに、こんなに長く続いても未だに最初の一歩ができていないのが日本の現状です。みんなが全員がというのはなかなか難しいことだと思います。ただほとんどの人がなら、日本ならやり方次第で可能だと思います。それにはまず行政やメディアがちゃんと勉強して、正しい知識と意識を周知徹底することが、発信することが必要です。今現在では残念ながら行政やメディアは正しい知識を持っているとはとても思えません。発信する側の人がちゃんとしたマスクをしていなかったり、マスクで正しくない、これはつけてるのを放送しちゃまずいよねという人が毎日のようにテレビでたくさん映っています。これでいいんだと思われないために、あ、これはまずいんだという発信の仕方も必要です。本来ならこの行政やメディアがきちんと正しい知識、自分で勉強して自分で身につけて、そして発信する、これは感染が始まった一番最初にやるべき第一歩だったと思います。未だにできていないのは非常に嘆かわしいですが、今からでも遅くありません。諸外国、マスクをつけない習慣の外国では難しいかもしれませんが、日本なら今からでも遅くはないと思います。